こんにちは、速稼塾の久保です。花屋龍馬さん、ちょっとね、最初にお詫びを申し上げておきます。1月7日のことだったんですけども、夕方からね、私ね、町内会の活動がありました。毎月7日と10日って町内会が必ずあるんですよ。ちょっとね、すっかり忘れてまして、すいません。7日、花屋龍馬さんにね、いち早くお会いできると思ったんで、7、8、9のうち7をね、設定させてもらったんですけども、改めてですね、日程の方を調整させていただいて申し訳ないんですけども、もう一回ね、考え直させていただきたいと思います。私も1日も早くね、お届けしたいなと思いながら焦っちゃいましたね。11日以降でいかがですか。11日から、それから1月の末までのちょっと広い、中でね、どっかで、お会いできればと思いますんで、よろしくお願いします。それでせっかくなんで、ちょっと申し訳ないんですけども、私の家にね、来ていただければなと思うんですよ。ぜひね、私の家を見ていただいて、アフィリエイトでね、一括で買った家っていうのをまず見ていただきたいというところがありますし、私が普段ね、どんな形で撮影をしているのかなってところを見ていただいて、より身近に感じていただければなと思いますんで、その辺ね、大和くんもいるかもしれませんけども、ちょっとご足労いただければと思います。きっとこれからの花屋龍馬さんの活動に、一つね、ヒントになると思うんですよ。ということで、どちらかというと、お手間をかけさせて申し訳ないというのと同時に、来ていただいたら本当にね、これからの活動に非常にヒントになる、プレゼントになるんじゃないかなと思うところがありますので、ぜひ私の暮らしぶりをね、ちょっと見ていただきたいと思います。チャンネル登録1万4000人になりまして、花屋龍馬さんに知り合った時は確か9000人ぐらい、1万人いってない時だったと思いますけども、私も5、6000人チャンネル登録者さんが増えて、花屋龍馬さんは当時、100人、200人ぐらいだったところから、今ね、10倍、20倍の2000人を超えるような、そんなチャンネル登録になってきて、動画のアップロード本数も私ともうすでに並んでますね。すごいですね。私のレベルで動画のアップロードができる人ってのはあまりいないと思ったんですけど、花屋龍馬さんは一気に1年で追いついてきました。1日にね、80本以上のアップロードなんてのは本当にすごいと思いますよ。それはね、速稼塾の塾生さんで YouTube で稼ぐぞって息巻いた人も1日1本上げるかどうかっていうところになっちゃうわけなんですよ。だから、結局は、先頭を歩いているものがね、やっぱ背中を見せないといけないところあるんですけども、やっぱりね、ちょっと自分ではちょっと言いにくい言葉なんですけども、すごすぎてついていけないっていうところもあるんで、適度にね、頑張ってる方も結構いる必要なんですよね。それが誰なのかってことはちょっと言いにくいんですけども、例えばね、1日に1本2本は必ずあげるよと、内容はともかくやってるよっていう方もね、必要だと思うんですよ。で、私の塾生さんにはそういう方がいらっしゃいますんで、たまに紹介しますけども、やっぱり動画の内容ってそんなに、ね、ためになるものではない場合が多いです。でもそれは誰にとってダメになるかためにならないかっていうのは視聴者さんが決めることなんでね。だから視聴者さんが再生ボタンを押すってことはやっぱり期待してるところもありますし、チャンネル登録があるってことはやっぱりね、ネクストを見たいと思ってるはずなんですよ。だからそういうことを信じて、必ずしもね、チャンネル登録が多いとか再生数が多いっていうところで評価できないのが YouTube なんですよ。再生数が1であってもね、ものすごく熱烈に好きな人が見る1っていうのは、ワントゥーワン動画と同じぐらいの効果を生むわけですよね。ですんでね、私は本当に思いますけども、チャンネル登録とか数で測れない、数を追いかけないといけないところも当然あるんですけども、数が先走りしないように、本当にね、少ない数字でもそこに必ず人がいるってこと、大切な時間を預けてくださっている人がいるってことを忘れちゃいけないなと思いまして、こうやって毎日のね、動画のやり取りもさせていただいております。本当に花屋龍馬さんとの出会いっていうのはドラマティックで、今までね、本当によくやったなと思うんですよ。で、小野里さんっていうのが間に入ってますけども、小野里さんも今年また改めて動画に対する考え方っていうのね、発表してくれてますけども、ぶっちゃけ小野里さん動画上げてない日もありますんでね。だ、小野里さんと必ずしも比較するものではないんですけども、毎日動画を上げるっていう風なポジションでいけば、花屋龍馬さんはそういう意味では、小野里さんのね、毎日上げるっていうレースと、花屋龍馬さんの毎日上げるっていう動画を上げるっていうペースで比べると、凌駕してるところもあるわけですよ。全体的にはね、やっぱり優劣を競うもんでもないんですけども、その一点だけを見ると、花屋龍馬さんよくやったねって本当に思うところなんですよね。これからもしっかりとやっていただきたいと思いますし、ある意味ね、私が追いかける背中、それが花屋龍馬さんでもあるんですよ。私が20代でできなかったことを全てやっている、それが憧れの花屋龍馬像なんではないかなと思いまして、私はまさにね、必
神様の背中を見ているつもりで、花よりもさんにメッセージを毎日毎日届けさせてもらっています。これからもよろしくお願いします。で、重ねて申し上げますけども、リスケジュールの方ね、よろしくお願いします。1月の7日にちょっとお会いできないということがね、すぐ分かって、私もよかったなと。7日にね、カレンダーに花より馬って書こうとしたら、あれ町内会入っとるやんかみたいな感じでちょっと気づけちゃったのと、私もね、まだ1年間ぐらいその町内会長をやりながら、まだ自分の町内の予定をね、ここまで把握できてないのかなと思ったら、やっぱ意識はね、 YouTube にはあるんですけども、あんまり町内会にないんだなと思っております。まあ町内会のこともね、ちょっとね、いろいろとお話しできればなと思いますから、YouTube で町内会長 YouTuber っていうチャンネルも作ってるんですけども、まあでもね、活動があんまりないんで、そこまでね、発信できてないっていうところが本当のところですね。まあ花龍馬さんもね、きっと地域に囲まれて生きてると思いますので、その地域のこともね、一緒に考えていきたいと思います。まあ YouTube っていうね、ものも結構ローカルですよね、グローバルのようであって、特定な方だけがこうね、数百人固まってやってるようなところもありますんでね。はい、じゃあ今日はこのぐらいにしておきましょうか。主なあの動画のメッセージっていうのは、ちょっとリスケジュールを変えてもらえませんかってことだけだったんでね、その他のことはまあ付け足しになっちゃいましたけども、以上で今回の動画を終わらせていただきます。それでは次回の放送も待ってます。よろしくお願いします。